エルウィ、私はお前の指揮に従うつもりでいる。時間を無駄にしている暇はない。すまない。すぐに指揮を取ろう。我が命に従いその姿を現せ。我が命に従いその姿を現せ。ここまで力の差を見せ無抵抗な奴らは遊びは灼熱の炎で全てを飲み込め。オイラたちはこれ式のことでスコットよ、はい。お前たちに負けないぞ。我らサルラス
まだまだ知らないこと。我が敵を撃て。聖なる力よ。かの者に力を。オラオラ